ホネホネザールス。どうも、大成 TV の金武です。今日もホネホネザールスの時間がやってまいりました。今日のホネホネザールスは5番ってことはドロマエオサウルス。それでは早速入ってみましょう。美味しいガン付きです。まずは美味しいガンからいただきましょう。あれで、あれで落ちた。参ったね。今日はちょっとね、下に落ちちゃったんで無理ですね。はい、残念です。はい、そんな感じで組み立てていきましょう。赤変身。完成しました。なんかでっかい足ですね、この恐竜は。どういうこと？すごい感じ。ドロマイオサウルスをアップでご覧ください。このね、足がやばすぎでしょ。これ鍵爪でっかすぎ。獲物を倒すためらしいですけどね。どんだけ強力なんって感じだね。それでこの恐竜はですね、ウィキペディアの情報が少なかったんでね、ウェブ恐竜図鑑っていうのを今見てるんですけどね、全長が 1.7 メートルぐらいで、まあ小ぶりな恐竜ですけどね、人間と比べたらでっかいですけどね。で、重さが25キロ、案外軽いんですね。爬虫類って軽いんですかね。ホネホネザウルス。この恐竜ね、説明を読めば読むほど恐ろしいんですけどね、カミソリの刃のように鋭い歯を持ち、足には獲物を倒すための鍵爪がついていた。これですね、このごっつい鍵爪、すげえ。大型犬ぐらいの大きさがあったって書いてますけどね、犬とかね、哺乳類でね、案外こう仲良くできるんですけどね、もし現代ね、こいつがおったらね、やばいですよね。これを飼うことは絶対無理ですね。こんなんで噛まれたらえらいことです。タイムマシンがあればね、白亜紀に行って見てみたい気もしますが、危険なのでやめておきましょう。暗闇で光る。はい、その中で今回のホネホネザウルスは5番のドロマエオサウルスでした。大成 TV、 大成 TV 登録してね。